はい、皆さんこんにちは、れんなです。今日は後ろに軽自動車と軽トラを用意しました。本日はドイツ人であるれんな社長が日本のスーパーカー、はい、軽トラと軽自動車を乗ったらどういう反応するか。ドイツ車、アウディ、BM、メルセデス、はい、ありますね。ありますよ。日本のスーパーカーといえば軽自動車と軽トラですね。そうなんだ。合ってる？合ってる合ってる。私の過去の動画よく見てる人が分かるかもしれないんですけど、私は軽自動車大好きです。ちなみにレナは軽自動車は乗ったことあります？これ、はい。で、軽トラは人生初です。乗ったことないです。乗ったことないね、はい。今日はちょっと車を借りて用意しましたので、はい、はい。じゃあどれに乗りますか？じゃあまずは軽自動車でいきますか。はい。もうレナは多分1年2年ぐらいは軽自動車乗ってないと思うけど、じゃあまず乗る前に全体をちょっと見とく？はい、これはちなみにこれはダイハツのウェイク。ダイハツはなんかドイツに全く売ってないよ。あ、そうなの？多分。え、ドイツでよく見るのはトヨタとマツダと三菱と、うん、あ、三菱が来るんだ、3つ目に。俺ホンダとかさ、日産が来るかと思ったら日産もあるよ。三菱来たね、はいはい。ちなみにサイズ感としてはね、超ちっちゃいよ、軽自動車で。ちなみに長さはね、3m40 ぐらいだから短い。レナがいつも乗ってるレヴォーグは 4m50 ぐらいあるかな。もう分かんない、 1m 以上長いと思う、うん、そうだね。で、幅はね、だいぶ狭いよ、 1.5m。 いろんな駐車場に入りやすいし、ね、狭い道も走ってもすっごい運転しやすいし、で、軽だから安いでしょ。税金も安い。税金とか、あの高速道路とか維持費も安い、タイヤも安いな。タイヤちなみに何？小さいよ、めっちゃ可愛くない？こうタイヤめちゃちっちゃい、おもちゃのタイヤみたいな。じゃあ早速乗っていきますか。 OK、 はい、乗ります。じゃあ乗ります。2年ぶりの軽自動車。いや、なんかすごい楽だよ。これはちょっと上から見て、あの前がすっごい短いから、すっごい、あ、電圧が下がってるってなんか車が喋ってる。ではでは早速スタートです。Yes。もうこれ日本にしか走ってないのかな、軽自動車って。ちなみにほとんどそうだと思うよ。まあまあのスピードでカーブ攻めますねこれは悔しいよ。全部踏んでもこの車は動かない、うん、それが軽自動車の良さですよ安全。そう、今ベタ踏みした。そうだよ。おお、ベタンコやるんだ。何も動いてない。あとこのブレーキなんか慣れてないと危ないよ。 OK、はい、OK、止まりました。あ、ブレーキもちょっと弱いかもね。弱い。外車とかと比べるとね。弱い。もう全然弱い。こうぬめーっと効くもんね。そう。こうパキンと効かないよね、うん。やっぱり本当に回りやすいよこれ。この車は幅がそんなにないから、うん、こ前もそんなに長くないから。そうだね。全部すっごい楽だよ。あとある程度もう上だよね、座ってる位置。あ、視線高いかもね。うん。小さい割に。上から見下ろしてるからすごい見回りやすい。じゃあレナの視点としては運転めちゃくちゃしやすいって感じ？めちゃめちゃしやすいよ。はい、赤です。ブレーキも効きます、しっかりと効きます、完璧。あ、しかもさ、はい、思ったけどさ、うん、レナ運転あんま上手くないじゃん。何を言いたいの？だから軽自動車とかのブレーキの方が扱いやすいかもね。そう、こうじわっと踏めるじゃん。そう、ドイツの車、はい、だとさ、ブレーキがさ効きすぎてさ、カックンカックンになるでしょ、レナ。カックンカックンカックン、そう、隣で乗っててもうよう酔っちゃうじゃないレナの運転だと。でも軽自動車だとそれがないわ。はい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 。だからレナに扱いやすいかもしれない。社長さん、青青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 、今止まろうとしたけど、青青なんか後ろの車から煽られるよ。いやいいよ、後ろいないよ。大体の信号みんな赤だったから赤だなと思って、まあ、日本はね信号多いからね、ストップアンドゴー多いですよ。そうだね、それはこの車が楽だよ。バイパスを走りますか。ちょっとスピード出せるところ、バイパス。この車はスピード出せるのかな。ちなみに社長さん、シートポジションとかどう？
いや、だから運転しやすいよ。あのレーシングカーみたいな、これじゃないから。それはやばいです。これ何も見えてないやばい。ハンドルここでしょ。だいたいそんな感じだよ。ハンドルここだったら何も見えてない。こうだよ、気持ち的に。すごいね、そんな気持ちで乗ったの。そうだよ。逆にだとしたら運転うまいわね。こっからね、ちょっとねバイパスがあそこに目の走ってるから、ここ左、あ、この次の信号左、ここ左、ここ左行ったら、ここ左、あの畑、田んぼ畑に突っ込ますので、次の信号渡ったら左だから左寄っといた方がいいかな。あ、ちなみにここにさ、ドラレコついてるけどさ、ああドイツってさ、ドライブレコーダーってつけるの車に。今度つけないと思う。今変わったか分かんないけど、昔はなかったから。速度にご注意ください。今ちなみに60キロで走ってます。そう、ここは制限速度70キロです。Yes。 お、合流もうまいね。ちょっと楽勝だね。ちょっと余裕な顔してるね。この車だったら何でもできます。いつもドイツの車とか大きな車で行くとね、ビビりますよ。ビビってね、グミンカーじゃなくてね、ワイパー動かすもんね、いつも焦って。あれ、ね、だから左と右が分かんないから、今最近あの日本車しか運転してないから楽です。あのみんな右にウインカーだよ。あと今日車が多いから、今日そんなにスピードどうせ出せないね。今50キロで走ってます。60キロだよ。あ、細かい、60キロでした、すいません、間違えました。すごい細かいんだよ。イエス。ドイツ人と結婚するとすごい細かいんだよ。まあ嘘をついてるから、タカが。この車は行かないから、はい、私は左に行きます。いや、やっぱいいな、軽自動車。運転初心者、うん、はめちゃめちゃ軽を買った方がいいの。そう、バカっ早くないからさ、間違えてアクセルぺったんこまで踏んでも何も起きない。ね、まあ、間違って踏むことないけどね。あるよ。アクセルをぺったんこまで間違って踏むことない。ありますよ。ありますか？ブレーキとアクセルを間違えること普通にあったりするらしい。らしい。それはやばいですね。そういう噂を聞いたことあります。ちなみにこの車の座り心地はどう？座り心地は悪くはないよ。私もいいと思うよ、いつも。うん、まあ、しっかりなんか軽自動車の割にさ、ここ肉厚だしさ、サポートしてくれてるよね。うん、お、ポルシェ。お、あそこオープンカー。オープンカーの羨ましい。ボクスター。うわ、GTS だ。前見てください。はい、社長さん。社長さん。あなたは見ちゃダメだよ。俺は運転してないからいいけど。あれが欲しい、タカ。今ね、ボクスター GTS 4.0 だったね。こちらを右に曲がって。うまいね、カーブも。ありがとう、褒めてくれて。そう、あんま心配感がないね。よかった、やっぱりあのやっと私は運転上手になったということだよ。そうそうそう、やっぱ過敏に動かないからいいね。あ、なんか安定感があるよね、この車。めちゃくちゃ安定してる。これはドイツでもあった方がいいよ。あってもいいと思うんだよな。なんか特にこの四角い形が、うん、ここめっちゃ天井高いでしょ。高い。だからドイツ人の背高い人もめちゃめちゃ乗りやすいでしょ、絶対。そうだね。で、あとは前と後ろ長くないから、うん、あの街の中で、そう、駐車場を見つけるのがめっちゃ楽でしょ。しかもドイツって縦列駐車も多いじゃん。まあほとんどだよ。だからそれもめちゃくちゃ楽じゃん、こういう車。めちゃめちゃ楽だよ、こういう車。なんでドイツ人は買わない？それか日本人が売らないだけかな。この車が事故に危ないでしょ。ああ、事故に関しては危ない、確かに。だからドイツで売れない。安全基準の問題ね。Yes。 そもそも日本人は安全基準を気にしてないってことかな、あんまり。ドイツ人ほどそんなに速く走らないからじゃない。そうだね。ちょっと止めますか、車。私は駐車しなきゃいけない。駐車できるかどうか。できません。ちなみにレヴォーグはレナめちゃくちゃ苦手だよ。 R にして。そうそう、それはわかるんだね。あのここにディスプレイがあるから、バックカメラついてるから、ね、いいけど、一応うわ、あの後ろにブロックがあってよかったね。でもブロックだった。はい、ちょっとまっすぐ止めてるか見ます。はい、チェックします。止めてないよ。どうでしょうか。はい、歪んでます。だいぶ歪んでます。止まってるよね。うまく止まってるよね。だいぶ歪んでます。オッケーオッケー。やっぱり駐車は苦手だね。はい、行きましょう。次の車に乗り換えましょう。軽トラに変えましょう。じゃあ次は軽トラです。軽トラですね。これも同じブランドでしょ。一緒だね、ダイハツだね。そう、
軽トラは後ろにこれハイゼットかな、いろいろ乗せれるやつでしょ。これがすごいよね、軽トラはね。これちなみにさ、ここ外せるんだよ、知ってた？知らない。ここで外したらこう、で、どうする？でこれ荷物乗せやすくするとか。あ、そういうことね。そう、出しやすくするとか、はいはいはい、だから全部パタッと倒れる。あ、これも？そこ、あそこにレバーあるじゃん、ちょっと倒してみて。ドイツ人が初めて軽トラを触るなんともシュールでございませんか。 あ、そうそうそう、ほら、へえ。だからこれ全部パタパタパタっていけるよ。で、ちなみにこれジャンボかな、窓がついてる。ここがこんだけ広い。これちなみに何メートルぐらいあるの、この。あ、ちょっと調べてみるわ、何メートルだろうね。こっちからこっち今調べてみたけど、はい、幅が 1.4 メートル。これそれ 1.4 メートルなんだって。奥行きが 1.6 メートル。私、そう、レナがちょうど寝て、だから車中泊、ここで寝る。車中泊じゃないか、車外泊かそうだね、ここで寝たら車外泊キャンプになるけどそうだね、だから広いっちゃ広いよね。うん、ではでは行きますか、社長さん。はい。ドイツ人が本当に人生初軽トラを運転する。お、とうとう。すっごい軽い。うお軽い軽い。さっきの軽自動車と比べても、おおおお軽い軽い。社長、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 ゴーカートじゃないよこれ。ゴーカートだよ意外とあのもう全然動きますね。軽と比べてこの軽トラがボーンとする感じはします。重たいものを乗せるでしょ。そうだね、今後ろにさ空っぽだから、こっち荷台が。だからそれを動かすためにストロングエンジンじゃないとダメみたいな感じとかじゃない。でもさっきのエンジンの吹き上がり良かったね。もうそれは軽もそうだよ、何も起きないけど。まあまあ確かにねこの景色はちょっと寂しいね、デジタル化が進んでないから。この辺が全くさっきと同じコースで行きます。このちょっと運転荒いね。いや、あ、運転荒いし、このハンドルすっごい軽い。あ、軽い。軽い。ここ。あ、うん、さっきの軽自動車よりも全然軽い。全然軽い。これなんともマジでシュールだと思うよ。ん？周りの人から見たらさ、外国人がさ、yes? 軽トラ乗ってんだぜ。私はあの農家かもしれないよ。あ、そうだね。あ、でも軽とはちょっとまた違うね、やっぱね。当たり前だけど。そう。あの座り心地もなんか違うし。え、運転のしやすさはどう？めっちゃ運転しやすいと思うよ。見回り良さもある。そうだよ、あの同じく上から見てる、うん、前絶対になんか短い、めっちゃ短いもんね。横幅そんなに広く感じてないよ。軽自動車というより狭いんじゃない、横幅は。可能性は多分。にゃーん、これでも全然40キロしか出てないからね、スピードこれ窓開けてさ、こう爽快感。こっち開けれる窓。にゃーん、危ないって、危ないってこいつやばいな。あ、窓開けるとやっぱいいぞ。こんな感じで。あ、そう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 。もういいね。おーおーおー、クルージング、クルージング。あ、でも軽より横乗ってる感じは俊敏さがある、こっちの方が。こう軽快、曲がるにしてもスタートにしても全部軽々しいって感じ。てか逆にさ、これで事故ったらマジ危ないからね。はい、こう前ないから、前どっか突っ込んだら足潰れるから、こうぐしゃって多分。だよね。だから軽と同じ問題でしょ。そうそうそう。あ、だから海外に売ってないのか。左、減速して左。オッケー。上手くなったね、運転。加速して、加速して。はい、しかも後ろ見やす。後ろ見やす。これは本気加速。はい、うーん、なんかあんまり。本気加速、え、本気加速してる？そんなに起きてないね。前と離されてるよ、本気加速して。だよね。うん、全然スピード出ない。はい、俺たちちなみに1回もね、スピード違反とかで捕まったことないので。それはいつも安全運転です。もちろん。今日マジ天気いいわ。イエス。こういう日にドライブをするのが楽しいけど、うん、ドライブだったらなんかオープンカーが欲しい。はあ、いいよ、オープンカーしようか。オープンカー、ほぼオープンカーやこれそっち負けてみ。ちょっとちゃうよ、ほぼオープンカーみたいなもんやこれ。本当にこの車乗りやすい。ここも開けばいいのね。あ、そしたらオープンカーじゃん、もう。安いオープンカーの誕生じゃん。これだよ。あ、上か。上外れないかな、パカッと。ね、エラさん。Yes. 前に可愛い。めっちゃ可愛いのがついてるよ。可愛いな。何のキャラクターだろうね。可愛らしいね。リュックだと思うよ。いや、あれじゃない。後ろの席にくっつけてんじゃないの、可愛らしさを。うん、めっちゃ可愛いね、うん。ちなみにね、ここにね、ボタンがついてて、こっちに実はね、ポチッと押す。はい。そのボタンを押すとスポーツモードになる。スポーツモードいるの、この車。
ローギアで走れると思う。ボタンついてるよそこに。押した？Yes。でちょっとあのアクセル踏んでみて。スポーツモードでした。変わるよねちょっと。変わりますよ。そうエンジン音もちょっと変わると思うけど。だいぶ変わるね本当にレスポンスが。Yes。ちょっとあの乗り心地悪いのでなあのもう一回ボタン押しで押しましょうか。ちなみにシートはどう？座り心地？さっきの軽と比べて。ちょっと硬い感じはする。軽自動車と比べたら硬い。うん。まあそれは仕事用の車とプライベート用の車がちょっと変わってくるんじゃない？まあ、確かにちょっと薄いかもねシートは、うん。乗り心地は？いや別にいいよ。乗り心地はまあ OK。サスペンション硬い気がするけどね。サスペンションちょっと硬いかもしれない、うん、カメラ持ってもだいぶ揺れるもんねそれが私の運転仕方か、まあ、運転が下手くそっていう可能性はあるけど何あくびしてる場合じゃないよ。なんでちゃんと集中してくださいね。集中してるよ。ちなみに軽自動車とこの軽トラで言ったら、はい、どっちがお好みですか？いやもうそれはもう軽自動車だよ当たり前だけど。あ軽自動車。いやそれはそうでしょ。俺こっちの方がいいけどな。なんでゴーカートみたいで軽いし、いや速いしダラダラで楽に運転しやすい。そうだねって考えると軽自動車の方がもう絶対に軽自動車便利さとかでも考えても快適さで言ったら軽自動車かもね。もう 100% 運転の楽しさで言ったら軽トラかもね。でも私は運転の楽しさで車選ばないよ。あそうなの、うん、さっきあんなにテンション上がってゴーカートみたいにアクセル踏み倒してたのに。いやでもあのその運転の楽しさで車を選ぶならあのポルシェのボクスターが欲しいよ。あオープンカーね。さっき言ったもんね途中でポルシェのボクスター白いオープンカーこれ欲しい。はい、ということで駐車チャレンジです。社長さんが軽トラだって軽トラだとここ見やすいからね後ろ関係ある。はい、はい、ということでバックに入れてそっちに駐車します。私の嫌いな駐車できるかどうか。嫌いな駐車はい、OK 止まった絶対に。あのはい、じゃあチェックします。2つの間に止まったよ。はい、チェックしますこれこっち隣ね。これレナのスペースね。だいぶずれてるよ。まあこれほど下手な人いない。軽トラでさこんな広いさスペースあってさ隣に誰もいないのさこんな下手くそなやつさ俺見たことないんだけどやばくない？駐車できないよ。前に突っ込むだけだよ私はい、ということでこの動画はここで終わりにします。皆様どうですか？これプライベートで持ってる人がいましたらぜひコメントで教えてください。 K が大好きな人はコメントしてください。何の K を持ってるか。軽自動車もね日本いっぱいあるからね、はい、だよね。そうそうそう。楽しかったならぜひいいねボタンを押してください。チャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次の動画でも会いましょう。バイバーイ。